はい、good job everyone. I'm good luck. まあ、俺が知ってます。完成です来ました。なんか俺が料理し始めたと急に人が現れた。こんな感じです。いやちょっと注文ちょっと今度のボンベ買いに行って